皆さん、こんにちは、ティーダーの役者ケンウタクです。今日の東京都なんですが、非常に残念としか言えません。もう言葉にできません。感染者の何様ですか、この不届き者めが。もっと徹底的に喋るや。大型の人か、血液型も、新型コロナワクチン受けた人も、含めて全部だ。何度も何度も緊急事態宣言以前から言ってます。今まさに、オーバーシュートの局面を大幅に超えてます。クラスターどころか感染源を埋めたか、あーすげえ !5000 ナイフナンバー、ありえない、ありえない話でしょ、5000人超えるのは。ありえない話ですよ。考えられません。急激に増えるのはもうありえません。普通は、はい。考えられないです。緊急事態宣言1週間、1ヶ月経っても効果がないのは、何様ですか、菅総理。悪すぎるでしょ。対応も遅れすぎですよ。普通はロックダウンすべきですよ、はい。何度も言いますね。医療はすでに壊滅状態。そこで新型コロナ支援プロジェクトとして、夢は夜開く、聞いてください。赤い咲くのは、ケシの花。白い咲くのは、ユリの花。どう咲きゃいいのさ、この私。夢は夜開く。15、16、17と、私の人生暗かった。過去はどんなに暗くとも、夢は夜開く。昨日の麻婆、今日富、明日はジョージか剣謀か。恋は儚く過ぎてゆき。夢は夜開く。夜咲くネオンは嘘の花。夜飛ぶ蝶々もんの花。嘘を酒に酒を汲み。夢は夜開く。前を見るよね。夢じゃない。柄じゃない。後ろ向くような。からじゃない。よそ見してたら泣きを見た。夢は夜開く。1から10までバカでした。バカや未練はないけれど、忘れない女ばかり。夢は夜開く。夢は夜開く。何度も言います。外出してください。今日は全く移動もやめください。街頭インタビューもおやめください。今年の思いについてはもう帰省しないでください。もう二度と東京には来ないでください。Stay home! バイバイ!